がいい影響が及ぶと思いますので、そこから出るとなおいいですね。今の位置すっごい良くなります。変なところが立ってる感じしませんか。すごくします。ただ、はい、はい、捕まるなって感じがいけますよね。いける、はい、いける。あ、多分捕まるな、つけもういけそうな感じすると思います。はい、ここが大きくなると、はい、周りが取れなくて切られちゃうと思います。ここまで来てグッてやると、はい、ちょっと遅れます、ね、あ、遅れますね。遅れた分ちょっと右パッと出ると思いますので、そんなに曲げなくて、切れなくていい、切れなくていいです。この辺りでいいですね。この辺でいいと思うね。そうですね。この辺りですか、止まる停止点は。これもう大きい、これ全部多分動きは。あら。で、少しこれが大きくなってもですね、動く方向は全部一緒ですので、はい、ちっちゃい。取れました。取れました。今ですね、僕すごいもの見ちゃったんです。真似したいと思います。はい、いきます。あ、大丈夫ですよ、はい、あ、どうぞ取っていただいても大丈夫です。ボールちょっと他にいただいてよろしいですか。いっていいですか。はい、じゃあスタートします。スタートします。これなんか今変えましたよね。急ハンドル切りましたよね。こうなると結構急ハンドル切ってる感じが、ここからもうそのまま降りてくればいいんですけど、こう構えてるんで、こう降りてくると変な感じがするので、こうしたくなりますので、こうなっちゃいますので、もう急ハンドル切らずになって下ろしちゃえば大丈夫です、はい、ありがとうございます。あ、その音です。その音です。もうあのすごいゆっくりでも大丈夫です。いつ降りたのかだんだん分かんなくなってきますね、なんか。ちょっと連れてみますか。これもう、それ。それ、なるなる。連れますか。もうちょい連れますか、きつく。これすごい連れてるのよく分かるじゃないですか。で、また連れないようにですね。これはちょっと力入れてゴリゴリに戻していきたいんですけど、